ランキング7位ベネズエラのヘススロハスです。さあ放送席です。解説は元 WBC 世界スーパーライト級チャンピオン濱田剛さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さてチャンピオンの飯田聡、これまで2度の防衛に成功していますが、いずれも僅差の判定勝ちで、今日はすっきり勝ちたいと飯田が珍しく KO 宣言しているんですね。そうですね、まあ、今までそういったことはなかったんですけど、まあ、今までの採点から脱皮しようという気持ちがあると思うんですね。ただ、はい、今回のロハスはポイントの取り方知ってるんですよね、うん、この選手のカートするのは結構厳しいところあるなというふうに思いますね。対戦相手挑戦者ヘススロハス、34歳のベテランなんですね。しかも WBA 元世界フライ級のチャンピオン、過去41戦していますが KO 負けが一度もないという難敵、どのあたりが難しいんでしょうか。まあ、こういった選手は誰とでも自由に自分のスタイルに最後持っていくところがあるんですね、はい、ですからそういった選手の技にはまってしまわないこと、うん、それは大事ですね。ロハス選手も自らを評して融通の効くボクサーだということを話していましたが、さあこのロハスに飯田が KO で勝つためにはどうしたらいいんでしょう。まあまず最初に確実なダメージを与えきれれば、はい、このまま流れを続けることはできると思うんですね。ただ最初に相手のペースにはまってしまうと、この流れというのはなかなか変えきれないですね、うん、それでは飯田聡選手の今日までの道のりとヘススロハス選手の紹介 VTR をご覧ください。飯田聡の3度目の世界挑戦はジャスト1年前だった。本当に、まあ、崖っぷちですね、まあ、崖っぷちというのか、死ぬか生きるかみたいな感じで、23日過ぎたらどうなってるか。人生の全てをかけて挑んだ試合、初回にいきなりダウンを奪った飯田は悲願のチャンピオンベルトを手にした。しかし飯田の険しい王者の道がこの瞬間から始まった。9度目の日本人対決として注目を集めた初防衛戦、王者にふさわしい圧倒的な強さをアピールしたかったが、飯田の武器であるスピードとキレのあるボクシングができず、元世界王者井岡宏樹に最後まで苦しめられた。僅差の判定勝ちでなんとかベルトは守った。自分では分かってます、原因は。別にでも言うことじゃないんで。2度目の防衛戦の相手は世界ランキング1位のフリオ・ガンボア、最強の挑戦者を迎えた。しかし飯田本来のボクシングはこの試合も見られない。壮絶な打ち合いを演じ判定でベルトを死守した。何クソとかこんな野郎っていう気持ちはすごく強くなって、まあ、自分に挑戦というか自分に勝つみたいな気持ちは強かったですね。今回南米はベネズエラからやってきた3人目の挑戦者がヘススロハス、34歳である。25歳で WBA 世界フライ級王者となったロハスは2階級制覇を狙っている。41戦のキャリアを持つベテランボクサーのロハスは KO 負けを喫したことはまだ一度もない。打たれ強く相手を自分のペースに引き込むのがうまい。日本人ボクサーに負けたこともない。名古屋入りしてからのロハスは余裕の調整ぶりで、報道陣に対しても笑顔で仕上がりの良さをアピールした。34歳という年齢を指摘する声もあるが、相手の闘志を空回りさせる老獪なテクニックは飯田にとって脅威となる。Nada, estoy perfectamente. Me siento muchacho de 15 años. Yeah, yeah. Quiero ser campeón del mundo en las 115 libras, y porque fui anteriormente en las 112 para de una vez por todas pues arreglar económicamente a mi familia, que es lo primordial, mis hijos que necesitan. 一方、迎え撃つ飯田は去年の世界戦でダウンを奪ったスピードとキレのあるボクシングを取り戻すべく猛練習を重ねた。前回の防衛戦で見せた攻撃的なボクシングも仕掛けるつもりだ。今回飯田は KO 勝ちにもこだわっている。強い王者をアピールしたいからだ。ベルトを奪ってからジャスト1年後の今日、飯田が答えを出す。12月23っていうのを聞けばまた思い出すし、そういう自分が本当に、まあそこまできつく苦しい思いをするのはもう一生ないと思うんで、そんだけ苦しい思いをして取ったベルトを
想像やっぱり渡せないな。12時50分試合開始3時間半前に愛知県体育館の控え室に入ったチャンピオン飯田。今回から導入した体に微弱な電流を流すことによって筋肉の最大限の力を発揮させる、そんな機械を使った調整などゆったりと時間を過ごしました。強くなるためにあらゆる工夫努力を惜しまない飯田のボクシングに取り組む心情は3度目の防衛戦の直前まで貫かれました。飯田の表情が戦う男のそれに変わったのはほんの15分ほど前。気負いも焦りもやり残したこともありません。王者の誇りをリングに示す、そんな気持ちだけが控え室を包んでいます。挑戦者ヘススロハスが一変しました。来日以来我々報道陣に笑顔を振りまいて接していた陽気なラテンボクサーヘススロハス、今日は試合開始2時間20分前に会場入りするとそのまま控室へ直行。我々報道陣を一切シャットアウトし、一人控室にこもり集中力を高めていました。再び我々の前に姿を現したのは1時間後バンテージを巻く時でした。その時の表情は焦りもプレッシャーも感じさせないベテランボクサーらしい、なんとも穏やかなものでした。ロハスにとっては今回6回目の世界戦、コンディションはパーフェクト。2階級制覇を目指しチャンピオン飯田に挑みます。両選手の控え室でした。すでにスタンバイ OK といった感じであります。さあここで飯田ロハス両選手の体格を比べてみましょう。身長で 3.4 センチ、そしてリーチ、これは両手を水平に広げ指先から指先までを測った長さなんですが、そのリーチでは10センチ、飯田がロハスを上回っています。濱田さん、はい、この2人の対戦でリーチの長い飯田が有利ということは言えるんでしょうか。まあ今までロハスは自分よりも手の長い選手、背の大きい選手とやってきましたから、はい、そのリーチ差はそんな有利材料にはならないと思います。また体が柔らかく非常に上体を反らすのが大きく触れますよね、後ろに。そうですね、はい、ですから体が柔らかい分仮に打たれたとしてもパンチを殺せる技術があるんですね。なるほど。さあいよいよこの後飯田ロハス両選手リングに登場です。ロハス選手にはタルシス夫人との間に12歳を筆頭に3人の息子さんがいます。リング上では財団法人日本ボクシングコミッション林裕子コミッショナーによるコミッショナー宣言です。ここでこの試合のルールを確認しておきましょう。採点は10点法、なるべくどちらかに優劣をつけます。ジャッジは3人です。3ノックダウンシステムを採用しており、1つのラウンドに3回ダウンを喫した選手はその時点で KO 負けです。故意ではないバッティングの時、負傷をしていない選手から1点減点します。故意の場合は2点減点、バッティングには厳しいルールです。この試合のジャッジをご紹介します。アメリカのデュアン・フォードさん、メキシコのエクトル・エルナンデスさん、タイのアーコム・ワナシットさんの3氏です。レフェリーです、この人アメリカからアルマンド・ガルシアさん、3度目の来日、去年4月29日翼対対飯田引き分けに終わった第一戦をさばいています。リング上では中山義晴リングアナウンサーによる両選手の紹介です。ベネズエラからヘススロハス。さあ濱田さん、はい、まずリングに上がった両選手の表情をご覧になっていかがですか。ロハスはいつもの感じなんですけどね、はい、飯田
の方が随分落ち着いてるなという感じしましたね。そうですか、はい、飯田は試合前とにかくベテランロハスのペースに乗らないことが大切だと言っていました。まあ、そういうところで来ようかなと思っているところあるんですけど、まあ、随分落ち着いてるなという感じします、はい、そして相手はパンチを当てるのも避けるのもうまい。とにかくまずパンチを当てるヒット数で負けてはいけない、しっかり打ちたいと言ってましたね。なるほど、そういった気持ちがやっぱりこの試合で、基準上で採点されるところでしょうね、そしてこの試合のテーマにしていたのが踏み込む、踏み込んでパンチを打つこと、踏み込んで相手を動かしてロハスのガソリンを使わせたい、そう話していました。その時の踏み込みのスピード、これは大事ですよ。まもなく第1ラウンドが始まります。ガルシアレフェリーが両選手を分けました。赤コーナーチャンピオンの飯田、青コーナーチャレンジャーロハス。第1ラウンドゴングが鳴りました。WBO 世界スーパーフライ級タイトルマッチ、チャンピオン飯田聡3度目の防衛戦、挑戦者はスーパーフライ級7位ベネズエラのヘススロハス、元フライ級の世界チャンピオンであります。白のトランクス飯田聡、左構え、左の拳を引いています。サウスポーのボクサーファイタースタイル。一方ベネズエラの国旗をあしらったトランクスをつけているのがヘススロハスであります。右の拳を引いています。早くも声を出しながらのパンチを出していますロハスであります。静かな立ち上がり。第1ラウンド、飯田はこの試合が7月26日指名挑戦者ガンボアを下した2度目の防衛戦以来、実に浜田さん150日ぶり、はい、5ヶ月ぶりですね。まあ、ですけど、まあ、飯田のペースからすると、まあ、逆にそれぐらいあった方がいいかもしれないですね。長い間間隔が空いたので調整がしっかりできたと本人は満足しています。まあ、いい間空いたということになりますね、はい。まあ、今ロハスの左そして飯田の右両方とも打ち合ってますよね、はい。この主導権の争いが大事ですね。本人もそう言っていました。飯田は自分の右そしてロハスの左、今ロハスは左だけなんですけど、左のまっすぐだけですけどね、はい、この左がいろんな角度から打つようになりますからね、その時にこの左が邪魔にならないように今のうちに殺しておくべきですね。特に左のフックは世界の強豪をぐらつかせてきましたよね、このヘススロハス。モーションなしにいろんな角度から打ってきますからね。今はまだ左のまっすぐだけですけど、はい、これを出ないように今のうちに邪魔しておきたいところですね。一発出してきました右のストレート、打ってきたところに飯田が左を出しました、右を出しました。そしてロハス左、フットワークを確かめるように両選手、飯田が右をまっすぐ出す、ジャブを出した左ロハス。飯田も長いリーチを生かしたまっすぐ出す右のジャブ、これが得意であります。ジャブがたくさん出るかどうかが飯田の好不調のバロメーター。右ストレート、もう少し飯田は右出したいですね、うん、もう少し出したいですね。左踏み込んだ、まだ浅い踏み込みでした飯田、とにかくこの試合踏み込んで打ちたいと話していました。右出てれば踏み込みもリズムに乗って早くできますからね。去年のこの12月23日タイトルを取った試合、翌体からダウンを奪ったのがこの第1ラウンドでした。ちょうど1年経ちました。飯田聡今はチャンピオンです。残り時間ほとんどなくなりました。第1ラウンド残り10秒切りました。お互いジャブを出し合います。第1ラウンド静かな立ち上がり、第1ラウンド終了です。浜田さん、はい、探り合いの第1ラウンドでした。まあ、その探り合いの中でももう少し右欲しいですね、うん、飯田の右ですよ、はい、今左ちょっと届かなかったんですけど、ええ、もう少し右が出てると踏み込むのがもっとスムーズにいけるんですよね。第2ラウンドです。ゴングが鳴りました。チャンピオン飯田、挑戦者ロハス。ロハスがいきなり左のジャブから低いところを打っていきました。ロハス、まあ、この左のロハスのジャブはボディにも顔面にも、そしてそうかと思ったらアッパーフックも飛んでるんですね、はい、そうですね。通常右の拳を引いた右のスタイル、右のパンチに注意が集まりがちですが、このロハスは左ですね。そうなんですね、この左は相手から距離が近いですから当たりやすいんですよね、うん、
しかもかなり際どくボディでも低いところを打ってきますので飯田は要注意です。ギリギリのところを打ってきますからね、はい、そういったところはやっぱキャリアから来るうまさですよね。佐藤さん、はい、赤コーナーチャンピオンチームです。共にボディを打ってきましたが飯田ちょっと低いんではないかとアピール。大東さんどうぞ。はい、松尾会長からとにかく序盤戦はスピードだけスピードだけ、これは何度も繰り返されました、うん、そして福田洋次トレーナーからは今日は反応がいいぞと、珍しく第一ラウンドが終わった後飯田を褒めましたね。反応がいいというセコンドコンビを組んで5年以上世界チャンピオン飯田を含めて4人育てた福田洋次トレーナーのコメント、大東真嗣アナウンサーのリポートでした。まあ、このラウンド最初からですね、5発の左があの多く出てきたんですね。その左を殺すためにも飯田の右もっと出しておきたいですね、はい、鋭い右ですね。そうですそうです、はい、とにかく相手は打ち時を見てパンチを出してきますロハス。ちょっと空いたところすかさず打ってきますからね。非常に目のいいそして勘のいいヘススロハス、ベテラン34歳2階級制覇をかけます。そしてあっと首を抱えてそのままちょっと低く押した、こういった細かいテクニック、これが多いんですねロハス。相手がやりにくい嫌がる やり方をどんどんやってきますからね、はい、これ今は大したことないかもしれないですけど、これ後半まで行くと本当にやりづらくなりますね。首を抱えられるだけは大したことないんでしょうが、下に押し付けたりしますから、そのあたり要注意。2分が経過した第2ラウンドです。だんだん疲れてきますからね、疲れてきた時の相手の体重が重く感じますから、はい、サイドに回る飯田。佐藤、まあ、飯田も動いてますけど、おお、待て、右押しですね。いや、右、また右です、飯田。痛い反動ぞ。チャレンジャーサイドですが、はい、中に入らずに右と左のコンビネーションを出して、飯田、左。チャンピオン一発左ストレート接近の中で打ちました。板谷さんどうぞ。チャレンジャーサイドですが、指示はですね、右と左のコンビネーション、右を出してから左のチャンスを狙っていけということです。また胸のあたりに飯田の左のストレートが入りました。第2ラウンドも残り少なくなりました。右から入ってきましたロハス、ノーモーションの右でした。そうなんですね、はい、モーションかからないから避けにくいんですよね。唐突にやってきますロハスの右。ここでゴング終了間際に飯田のパンチが入りました。第2ラウンド終了です。少しずつ第2ラウンド試合が動き始めました。飯田のワン・ツー、まあ、まだちょっと届いてないところあるんですね、はい、その原因とするとまだ右が足りないんですね、うん、右を出してれば踏み込みの右足の入り方が速くなりますから。そして今の上体を後ろに反らすロハスのいわゆるスイバックというんですが、そうなんです、ね、かなり後ろに反り返りますね、うん、普通だと向こうまでは反り返らないんですけどね。第3ラウンドのゴングです、はい、こういった選手に対しては伸びるパンチ打たないと届かないところあるんで、そうですね、飯田の方が両手を水平に広げて指先から指先までの長さ、いわゆるリーチは10センチも長いんですが、それを殺すロハスの体の柔らかさ、大きく後ろに反るスウェイバックがあります。ロハス、さあロハスが徐々に前に詰めていこうという構えでしょうか。出てきた、プレッシャーかけてきましたね。ロハスがベテランプレッシャーをかけてきたようです。第3ラウンド、まだ3ラウンド目ですから、飯田はどんどん回らないことですね。どんどん回らない、最初に打ち込むことですよ、はい、先手を取ること、はい、そしてペースの取り合いからじれったくなって出てくるのは自分じゃないかなというふうに飯田試合前言っていました。まあそれはそれでいいんですよ、はい、それでいいんですけど最初に打ち込むんですよ。左です、クリヒット、飯田の左のストレート、大きく後ろに反るロハスに対して踏み込んで思いっきり打ってきました左のストレート。逆にロハスを、はい、焦らせるようなことになるといい雰囲気になりますね。それが飯田のペースということですね。そうですね、はい、150日ぶり5ヶ月ぶりの試合飯田、一方のヘススロハスは10月3日ベネズエラで試合をやっています。相手はエヴァンヘリオペレス、この試合で中南米のスーパーフライ級のタイトルを取ったロハス、81日ぶりのリングであります。ちょうどリング今のところリング中央での睨み合いという風になってますけどね、はい、そういった睨み合いでは結構ロハスのうまさは出てますからね、うん、レバー左ヘススロハス、ロハスを逆らさせる、させること、そういうことは大事ですよ。まだロハスも構成を取ろうと前に出てくる、迎え撃つ感じの飯田であります。第3ラウンドです。世界タイトルマッチは12ラウンドで行われます。このロハスの左の使い方がうまいですからね、はい、それをどうやってもやったんですか。左ストレート、
顔面、しかしロハスもブロック巧みです。この選手のうまさ、防御にもあるんですよね。そうなんです。だから今までノックアウトマークがない、ノックアウトマークがないというところ、そういうところなんですね。今のロハスのノーモーションの右、今度は飯田が左のボディ、この左のボディよく練習していました。飯田ピンポイント狙っているか。おーっと、ロハスのパンチ入りました。ノーモーション2人ですね。ノーモーションですね。残り30秒切りました。ロハスのフリーヒット、ロハスが出てくるところ、まだロハスの左手、下がりの左手、今度は高枝首かかえた。しかし飯田のパンチ入った。今もうコード振ってますよ、ラビットパンチ。そういうところですね、反則スレスレのこういった攻撃ですね。レフリー注意されるまでやりますからね。いろんなレパートリーを持っているロハスの、いわゆるインサイドワーク、また首をかかれた。ちょっと後手ですよ、飯田後手に回ってますよ今。徐々にロハスのペースか。第3ラウンド終了です。浜田さん、はい、第3ラウンドロハスが来ましたね。このカウンターにだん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 出てきましたよね、出てこさせるんじゃなくて相手を下がらせる、条件なんですね。そのためにはどうしたらいいんでしょうか。まず右で相手の左を殺してしまうと。なるほど。そして相手の左がやりにくいなと思ったら踏み込んでワンツーとかですね、結構当たるはずですよ。さあその右が出るか。第4ラウンド飯田対ロハスです。今も最初はロハスの左、ロハスが出ました。ペースを取ろうと最初に前に出る。そして飯田が反撃しようとするとこのように首を抱えます。ロハスの先手先手で言ってるんですね、はい、ロハスを踏んでることに回すことですね。相手のポイントの取りどころを押さえつけてしまおうというようなインサイドワーク。ロハス飯田はタイミングの取り方が上手い方なんですけど、はい、そういった面でロハスがまだ1枚上のところありますからね。先手を取ることですね、うん、待つんじゃなくて、今まで待つボクシングをしましたけど、今日は待つんじゃなくて先手を取ることですね。34歳ベテランのロハス、早い仕掛けを出してきました。第4ラウンドです。34歳ですが若々しいですね。いやこの選手は年齢は参考にしなくていいと思いますね。そうですか。年齢のことをなんで日本人の記者はそんなに聞くんだというふうに言っていました。ジョージ・フォーマンは48歳で世界のベルトを取ったじゃないか、自分の肉体はまだ15歳くらいだ、そんなふうに嘘吹いていたロハスであります。右入りました。カウンターダッキングしようとしたところに右飛んできましたね。避けるところを最初で言ってるんですよね、はい、だから相手に呼ばれてしまったんですから、三好飯田のところを見てましたね。そうなんですね、はい、飯田も制した。今度はボディだ。一点、今度は下を攻めてきた。そして今度はドロップガーの回り込みもロハスは巧みでやります。腕を抱えるロハス、飯田が押していこうとするとその攻撃の波を寸断します。ヘスロハス、また首を抱えました。今のところ飯田 やられているという状態ですからね、最初に仕掛けることが大事ですね。アッパー狙った、これは怖い。槍飯田が出ました。あと規制を走りながらダッシュをかけようとするロハス、空を使った飯田、左ストレート、飯田顎にショートストレート、ここでもう一押しやりたいですけどね。ああ巧みにかいくぐって一発狙っている飯田、しかしロハスの左のフック、回り込ませません。相手の肩玉を左にスッと位置を変えて、ガラ空きになったところを打とうとする飯田ですが、うまくいきませんでした。ガラ空きになったところを待つんじゃなくて、はい、最初に打っていて相手のガードを開けるしかないですね。ワンツーは避けられる、三つ目四つ目が大切だと言っていた飯田です。確かにそうなんですよ、はい、あっと左、ちょっと動きました。飯田左側に、左側に今動いてますね、はい、逆に右回りするんですね。右回り、右回りでやることですね。ちょっと左回りすると相手が攻めやすくなりますから。ベテランのロハス、サウスポーは全くこれ苦手にしていないようです。いやもうサウスポーの扱い方は上手い選手です。ベネズエラのヘススロハス。第4ラウンド時間がありません。ここでゴング、第4ラウンド終了です。赤コーナーチャンピオンの飯田聡、3度目の防衛戦。これから試合は第5ラウンドです。
右が松尾敏郎会長です。そしてロハスサイド、マヌエル・シアカトレーナー、今一瞬映りました。シアカトレーナーはかつて世界チャンピオン14人のセコンドについた経験がある名トレーナーです。間左に回ってますけどね、はい、右に回って相手を押し切れればいいんですけどね。サウスポー対策は万全にやってきたヘススロハスに対して、前半戦ペースをやや取られているか飯田チャンピオン。佐藤さん、右のアッパーです。内藤さんどうぞ。チャンピオンサイドは中盤に入りまして、ジャブでもうちょっとポンポンポンと細かくついた後、左ストレートを多用しろと、左ストレートが少し少ないというふうに見ていますね。そして足は動けているというふうに判断しています。やはりまず右のジャブということですね。このジャブの出し方をですね、はい、右に回りながら出すともっとスムーズに動けると思いますけどね。ラッシュしてきましたロハス。このところはロハスに動かされているという状態なんですね。これが5度目の来日ヘススロハス。日本人には過去4戦して3勝 3TKO、 そして1引き分け。この引き分けが8年前青森でレパード玉熊のベストに挑戦した時なんですね。そうですね、はい、引き分けの採点も難しい採点でしたね。そうですね、いつの間にかペースを取っていて、玉熊選手に話を聞いたんですけれども、自分が取っていると思っていたラウンドもうまさでやられて、ポイントが流れてしまっていたことがある。まあ、そういうところはポイントの取り方うまいですね。やはり飯田選手も先手を取ってカウンターを出させないことだと、かつての世界チャンピオンレパーと玉熊さんは話していました。今のところはロハスが先手、そしてそれに対して飯田が待って対処しているという状態ですからね。そうですね、逆に持っていくことですね。さあ腕を、さあ上を決めに、この胸の前で腕がごちゃごちゃした時もですね、はい、巧みに相手の腕を決めようとするような動きがあるんです。このあたりがちょっとバランス崩したのは2分が経過しました。第5ラウンド前に出てきた佐藤さん、はい、青コーナーチャレンジャーサイドですが、シアカトレーナーはですね、まずは右を出してから得意の左を打って、右肩に違和感を訴えて、ね、一度トレーニングを中止したことがあった飯田でありますが、これが試合で今ちょうどもつれ合った時出ましたかね。その後ちょっと集中打は食いましたけどね。右肩ゴキッという音がしたということなんですが、ちょっとひねって脱臼か何かした可能性はありますね。あ、これは肩を入れられた時でしょうか。ロハスの肩が飯田の脇に入ってきた時、かなり嫌な表情を見せました。さあそのままゴングが鳴った。第6ラウンドです。飯田試練の第6ラウンド。第5ラウンドにピンチが生まれました。これはもう行くでしょうね飯田。まあ行かなければですね、この流れはここで変えなきゃいかんですからね。そういったところ過去41戦100戦連覇のロハスはどう対処するんでしょうか。佐藤さん、はい、チャンピオンなんですが、この前のラウンドで右の肩が一旦外れました。
転と発生。第5ラウンドに厳しいですね。どうやら右肩脱臼です。苦しいな。左アッパー、ラビットパンチ、フォートアームのパンチを今注意しましたか。ガルシアレフリー、この試合は苦しいですね。ナイスコンターナイスコンターチャンピオンの飯田が第6ラウンド一気に押してきました。というのは今の状態、左肩脱臼した状態、長くはいかない言い方ですね、はい、ということで、短期で勝負かけてきましたね。これは思いもよらない試合展開になってきました。倒さなければ勝てない、倒さなければ倒されるという心理なんでしょう。第7ラウンド、さあロハスが詰めようというところか。一旦手を下ろしてリラックスさせて、ベテランのヘススロハス、これが42戦目、元世界フライ級のチャンピオンです。佐藤さん、はい、チャレンジャーサイドです。チャンピオンはもう疲れている、はい、前に出ていけ、落ち着いてコンビネーションを使ってこのままいけ、アップの右側に打てと言っています。ロハスサイド当然ゴーサインですね。そうですね、ちょっとおそらく飯田の右の怪我は気づいてない、今のシーズンだと気づいてない可能性あるということは、もっと早めに攻めたいですね。そうですね、はい、特に第6ラウンド飯田が押してきただけに、はい、気づいていない可能性が高いですね。飯田の攻撃をかわすの精一杯で、そこまでは気づいてない可能性ありますからね。さあこのジャブ、いつもは伸びる右のジャブがやはり肘の角度があるままですね。飯田これはしょうがないですから、右はもうブロックするなり払うなりでガード線専門に行って、それで左を立て続けに続けることですね、うん、とにかくガードの上からでも打ち続けるしかない、はい、しかも左手一本です。相当苦しい状態ですよ飯田は。バーンと左左を打った、左ストレートのハスも左返した、飯田が詰まる、ですね、はい、中間距離、間を空けてしまうとロハスのうまさが目立ちますから、この中間距離空けるんじゃなくて体で押していくことが大事ですね。ベテランは詰め方を知っています。10月にやった試合でも冷たいですね、距離を詰めたいですね。若手のホークを TKO で下して気を良くして日本にやってきましたヘススロハス。愛知県体育館、地元のヒーロー飯田に声援が飛んでいますが大ピンチはかかりません。しかしまだ飯田ちょっと表情落ち着き取り戻したようですね。ロハスが打ってきたところ左ストレートを狙ってるんですね、ピンポイント左のストレート、左伸び
やかな左のストレートが出るか。しかし大きく上体を伸べたロハス、これはクリーンヒットさせるのは至難の技ですね。右が入った左、顎に当てた左、そして首を抱える。相手にポイントを生かせない爪を知っているロハス、こういったインサイドワーク、首抱え、そういった選手に対して中間距離での一発一発の感じの出し方っていうのがうまいですからね。押し切りを見せました。まあいいな、苦しいよと分かってますけど、ここで押し切りたいですね。そうですね。さあ残り10秒切りました。第7ラウンド、ほとんど時間がありません。ここでノック、第7ラウンド終了です。赤コーナーサイド、何か動きはありますか。はい、飯田の右肩なんですが、どうも3ラウンドあたりからおかしくなって、で5ラウンドにラウンド中に一旦外れたんです、はい、でそのラウンドの中でまた元に戻ったんだそうですね。で今のところ大きく動きをするということに関しては支障はないそうです。しかしこれは思わぬアクシデント発生。今一回外れたということは長いパンチを出すとまた外れる可能性ありますからね。第8ラウンドです。伸び伸びとは右は打てないですね。4月の井岡戦、7月のガンボア戦、苦しみながらも2度の防衛に成功した飯田。ロハス出てきましたね。ロハスが出ました。ロハスがラッシュをかけようとします。飯田は過去にもいろんな苦しいことはあった、だからどんなことがリング上で起きても自分は焦らない自信がありますと言っていた飯田ではありますが、まさかまさかの右肩脱臼。相当苦しいですね。これは相当苦しいですよ。一方ロハスのスタミナの方はいかがでしょう。ロハスのスタミナの使い方がうまいんです、左ですから力抜くところは抜いてますからね。ショート副顔面正面、ヘススロハス右アッパー、右から左、さあ抱えた、さあロハスがまとめ打ちにかかるか、右アッパー強引に入れた、顎の先端ヘススロハス。ちょっとやっぱり待ってるとあの効果と来ますね。そして首を抱えて体を低くして体力消耗を立てます。赤いチャンピオン今なんか体重をかけてますからね、上から乗っかってますから、姿勢を走って上がってきます。飯田疲れ増してきますからね。左相打ちだ。相打ちですけど今ロハスの方がちょっと混ざってますね。ロハスの左ですか。はい、飯田も左のフックを出しました。今なんか飯田が上から乗っかかってるわけですね。第8ラウンド飯田の方が疲れるんですね、まあ飯田苦しいのは分かるんですけど、ここは待つんじゃなくて、攻める、最初に打っていくことですね。そして揉み合いしながらでも相手を押し込むこと、押してロープの、押していくことですね。去年のこの日チャンピオンになりました。チャンピオンとしての誕生日、1年といっても防衛戦たった3回目、3人目で渡すわけにはいかないと話していた飯田。苦しくなりました。ボディに左、さあクリーンヒットが欲しい。右がほとんど使えない飯田であります。かわしたかわした。どうしても右がスムーズに出ないということは力の半分出ないということですからね。押される飯田、下がいった左のアッパー、一発アッパーを入れましたが連打させないんですね。ロハスは上から乗っかったりですね、避けるのもうまければ止めるのもうまい。あーと入りました、左のカウンター、左だけのコンビネーション、わざと上から乗っかるような表情ですからね。疲れた飯田には相当負担になりますよ。ここでベテランの旨味、巧妙なファイト、ヘスロハス2階級制覇を狙います。ロハスベネズエラ同士になって残り10秒切りました。飯田苦しい第8ラウンド、あーっと待ってるとやっぱりここでゴング、まだまだピンチが続きます。第8ラウンド終了です。第8ラウンドのロハス出てきましたね。うまくタイミング取られてますよね。うまさとともに出てきたという感じです。これなんかローブローギリギリのところですよね。低いところすぐその後アッパーちゃんと返してますね。そうするとレフリーがストップする、はい、間を与えないんですね、はい、第9ラウンドのゴングになりました。松尾会長、福田トレーナー、2人に送り出された飯田聡チャンピオン、3度目の防衛戦、
意味だとすればこのままだとズルズル押し込まれますから何としても避けたい。6ラウンド目のあの強引な攻撃、はい、まあ、どっちかというと石川真司の攻撃もう一回見たいですね。そうですね、勝つにはあの攻撃しかないでしょうね。佐藤さん、はい、飯田の右肩ですが今は完全に入ってるんですが右を強く打つとまた外れる可能性があるとあその懸念があるので、ね、ですから右は軽くしておきません、はい、でポイントはやはり踏み込んで左もこれにしかないと活路をそこに見出すという話です。その辺りをベテランのシアカトレーナーのいる青コーナーサイドロハス陣営はどう見ているんでしょうか。佐藤さん、はい、青コーナーサイドです。飯田の動きは良くない、うん、待つな、自分がチャンピオンになりたかったら自分から攻めないとということです。やはりすでにゴーサインかかりっぱなしの青コーナーヘスソロハス陣営1分が経過しました。第9ラウンドもう終盤です。左ピンポイント一発入れましたがゴーハス陣営でも飯田が悪いというのは分かっていますからね、そこで畳みかけようとしてるんですね。そうですね、強引に行くしかありません。苦しくなった飯田、世界チャンピオンとしての誕生日、ここで体で押し込むこと大事なんですね。左が出るか、スウェーバック、左カレーが出ました。フック飯田ちょっと弱い。1分30秒経過、第9ラウンド押し込みたいですね。今回も東京で福田トレーナーにしごかれました。東京では初心に帰る、チャンピオンではない練習生として扱うと言われて、とにかくピンポイントの右フック、踏み込んでのワンツーを集中して練習してきたんですが、こんなアクシデント、この右が使えません。右フックは打てないと言っていいですから、それは右は相手のパンチをブロック、そして払うだけに使っておいて、はい、なるほど、前に出ながら左を畳みかけて、出ないな、さあ、飯田が前に出た、飯田がロープに詰めました。しかしこのロープサイドでの攻防もロハスは得意であります。去年の8月タイで6体に挑戦した時もロープサイド、ロープサイド伝わりながらカウンターを浴びせていたロハスであります。そうなんですね、はい、本当に自分の力を使わないように相手を使われたんです、はい、どうぞ、うん、ちょっと低いと思いましたけどね、今本当ギリギリですよね。そうですね、ギリギリを打ってますよ。巧妙かつ狡猾、あストレート右入れました。ヘスソロハス、ベネズエラ元世界フライ級のチャンピオン相打ちか、一瞬早かったのはロハスであります。相打ちなんですけど、はい、やっぱりロハス自信満々で打ってますからね。残り10秒きました。第9ラウンドです。ボディにパンチ、しかし勢いがありません。リーダー大きなパンチもかすっただけでした。第9ラウンド終了です。日本に3人いる世界チャンピオンのうちの1人の飯田、濱田さん、はい、残り3ラウンド、はい、どう戦えばいいんでしょう。今のところですね、相手のパンチをかわして左ストレートを打ち込もうとしてるんですけどね、はい、この仮に打ち込んだとしてもまた攻め込まれるんですね、その回転力の入りで今ロハスの方が勝ってますから、飯田も待つんじゃなくて相手のかわしたパンチを待つんじゃなくて自分から押し込むことですね。第10ラウンド、さあ素早くリング中央に出たのはチャンピオンの飯田、押し込んでロハスをロープに釘付けにするぐらいしないとですね、この流れ変わらないですね。チャンピオンとしての誇りを前に出る勢いに託すことができるか。今第10ラウンド飯田、ロハスのパンチ来るところを今待ってるんですね。待ってるとどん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 出てきますからね、うん、待つんじゃなくて押したいですね、前に行きたいですね。佐藤さん、軽く入れました飯田。佐藤さん、左ストレート、はい、現在の飯田の右肩ですが、はい、右のアッパー、ショートアッパーなら打てるというところまで回復してそうです。そのことは飯田にも伝わってます。しかし試合中に直すというのもこれは大変なことであります。うーん、相当なアクシデントですね、この苦しい状態をどうにかクリアしたいんですけど、そのためには、うん、もう一か八かを押していって、アウチ覚悟のところでやるしかないですね。1分が経過しました。第10ラウンド、残りこのラウンド含めて3つのラウンドであります。攻勢を取りたい飯田であります。左、しかしブロックしています。左手元に対するブロック前ですよね。そうですね、ちょっと自分の右拳を上げます。クリフト高い、下がりながら飯田打つ。6ラウンド目にやった攻撃やり、やればできるんですからね、あれで仮に打たれてダウン取れたらこれしょうがないと思って打つことですね。もう一か八かの世界に入ってきましたね飯田。そうじゃないとこの試合勝つの
も難しいと思うんですよ。1分30秒経過。しかし相手は41戦して過去ノックアウト負けのないヘススロハスであります。その選手にノックアウトを勝負するためにはやっぱり愛知カップを引かないと倒せないでしょう。ロハスが前に出る。詰め合おうとするベテランボディを一発ヘススロハス。ガルシアレフェリーに分けます。6ラウンド目の攻撃また見たいですけどね。うまく体を揺らして的を絞らせません。ベテランのヘスロハス、ちょうど今ねロハスの今の左の軽いジャブですよね。これでもポイントになってくるんですから。なるほど。やはりとにかく万が一にダメージのあるパンチヒット数ですね、はい、回転の基準。ロハスの右、残り30秒切りました。そしていかに3分間のラウンドを支配しているか、そして構成を取っているか。そうなんですね。今のところはもうロハスのあの軽いジャブでもあれはポイントになりますからね。そういった採点基準をジャッジ3人はどう取るんでしょうか。この試合第10ラウンドです。サイドアウト、乾いたを漏らしました。しかし巧みにブロックですね。そうですね、はい、右腕であの右のブロックでブロックしてますね。ハンドアームの前に腕を持っていきましたロハス。第10ラウンド終了です。そうなんですね。こういったちょっとしたところうまいんですよね。本当かわしてますよね。リーダー思い切っていきましたがロハスにブロックされました。ですから一発を狙うのは難しいというふうに言えると思いますから。残り2ラウンドです。2ラウンド、2ラウンドの中のこの11ラウンド目大事ですね。名古屋愛知県体育館手拍子です。ここで押し切れないと12ラウンドはロハスも前に出ようとしますからね。2階級制覇を狙ってロハスが出てきました。出てきましたね。下がってしまうと難しいですよ。9年ぶりのチャンピオンベルトを目指してロハスがカウンターの左、左フック、これが得意のロハスの左のフックであります。バックステップ飯田、連打されてはいけません飯田。ベテランのヘスロハス、この試合の非常に泥臭い試合になってきました。飯田出血も足りませんが出てきましたね。2発まとめて入った。そして僕はレガンパーだ。しかしまだ頭を打って2人。さあ飯田受けるか。第5ラウンドに右肩脱臼した飯田。さあその状態でやってるというのは大したもんなんですけどね、はい、精神力素晴らしいチャンピオンの飯田、これがチャンピオンのプライドですね。そういった面では大したもんですよ、はい、ただその状態でもやっぱり我々とこの試合は苦しいです。チャンピオン飯田苦しい試合です。あ苦しいですね。左フックから今度あれば残り1分30秒切りました。第11ラウンド当初はこのロハス飯田にとって噛み合う相手ではないかと福田トレーナーも分析していました。ロハスが出た。あっとベネズエラ人4人目の2階級制覇に向けてロハスのラッシュ、飯田の応戦している。苦しいですね。左を伸ばす。今の状態だとですね、下がりながらの一発のカウンター決まったらという状態でもないんですよ。そうですね。ですから前に押し込んで何発か左をまとめ打ちしないとダウン取れないですね。一旦構成を取った第6ラウンドの再現ですね。そうなんです。さあ押せるかいいなとダウンは取れないですね。まだ首を抱えられます。今のロハスの状態だと一発のカウンターじゃ倒れないですね。さああと3つ左左のフック、しかし手数で上回るヘッジスロハス。さあロハスがロハスまとめにかかった。ロハスまとめにかかった。あっとさあ右ストレート、右ストレート、赤の先端、飯田の赤の先端、ロハスの右。本当に今日は苦しいですね。今日は苦しいです。第11ラウンドバックステップ飯田ヘスロハス。
ップを聞きました。浜田さん、はい、苦しいまま最終ラウンドを迎えました。これで最終ラウンド失速したことが指摘されていた飯田ですので、はい、ここはチャンピオンとしての意地とプライドで押してほしいですね。押さなかったら、はい、勝てないでしょうね、この試合は。さあ、運命の最終ファイナルラウンド12ラウンドです。佐藤さん、ベテランは勝ち方を知っています。ヘスズキキロハス、キャリア13年と3ヶ月。ロハスがチャンピオンになったのは89年の9月でした。元世界フライ級チャンピオンのロハス、2階級制覇に向けて最終ラウンド。一方の飯田、まさに剣が峰ですね。今ロハスが打ってくるところで一発、あの飯田の左フロントカウンターに入りましたけど、はい、ロハスの勢いが勝ってるんで殺されてしまってますね。一発のカウンターじゃ効かない状態ですね、今。佐藤さん、はい、佐藤さん、チャンピオンの飯田陣営ですが、松尾会長もプロトレーナーも何があってもこのラウンド終わるまでタオル投げない、最後までお前の試合を見届けると、そう話して送り出しました。デビュー以来7年と9ヶ月チャンピオンになって丸1年、飯田聡3度目の防衛戦、愛知県体育館。佐藤さん、チャンピオンになったこの愛知県体育館のリングです。さあ、左のアッパー落とす、ミドフック、飯田投げら、はい、ここまで諦めないという意思表示ですよね。チャンピオンのネバーギブアップ、飯田聡のまさに正念場、剣ヶ峰。1分30秒経過。佐藤さん、チャレンジャーサイドです。はい、お前が勝っている、もう待つな、チャンピオンはもうそこだ、このまま行けということです。ロハス人生、あーっと、左ストレート、飯田チャンピオンの左、ここでダブりたいですね、左をダブること、単発じゃいけませんね、一発じゃ倒れないです。必死の行走、飯田聡。あー、ロブロー、ロブロー、あーっと、これはロブロー。さあ、これはまたしてもロブローか。ガルシアレフェリーが減点ですか。ジャッジ3指に減点を指示。ここでダウン、もう2度ぐらいダウン取るぐらいの気持ちじゃないと。これが勝負の合いになるのか。ロハス12ラウンドも1点減点です。残り15秒間。さあ、飯田ヘッド、前に出る飯田、頑張る飯田、3度目の防衛戦。ロハスも攻める、死闘になりました。左、残り10秒切った。チャンピオン飯田聡、苦しい最終ラウンド、ここでゴング、試合終了。ロハスが大きく両手を上げました。そうですね、まあ12ラウンド最後頑張ったんですが、この攻撃をもう少し早くできればと思う内容の12ラウンドですね。勝負は判定へとなったんですが、ロハス陣営はこのようにもハイロ・メンドーサマネージャーがロハスを抱き上げました。一方の飯田、出血こそ見ませんでしたが、5ラウンドの右肩のアクシデント。そうですね、これは痛いですね。まあそうすると自分のパンチの半分も出せない状態までできますからね。その状態で6ラウンド目あれだけ攻め切れたわけですから、はい、この6ラウンドの攻撃を7回、せめて7回目、続けていればという気持ちですけどね。あの攻撃はもう本当に何回も続けきれる攻撃ではないですからね。さあ、判定はどう出るんでしょうか。苦しい苦しい飯田聡、3度目の防衛戦。苦しい状態で本当に12ラウンドよく戦ったことは評価できますけどね。はい、
やっぱりこのロペス、ロハスうまかったですね。さあ判定を待ちます。愛知県体育館、チャンピオンの飯田聡。さあ今ジャッジペーパーの集計が行われているところです。結果はどう出るんでしょうか。 WBA 世界スーパーフライ級タイトルマッチ、チャンピオン飯田の3度目の防衛戦。飯田選手の奥さんゆかり夫人、心配そうな表情。身内は今日の試合に見るの相当つらかったでしょうね。空を見つめます飯田。さあまだ結果が発表されません。減点がありましたね。ロハスにはローブローによる2点の減点。今ローブローが、まだロハスが今飯田を抱き上げました。まだ発表はありませんが、さあ判定です。勝者青コーナーヘスス・ロハス。ロハスです。飯田敗れました。飯田聡王座転落、ヘスス・ロハス判定勝ち、2階級制覇であります。ロハス選手へ大会法人日本ボクシングコミッションより認定賞を与えます。3度目の防衛戦すっきり勝って真のチャンピオンをアピールしたかった飯田ですが、ご覧のように残念ながらヘスス・ロハスに判定で敗れ王座を明け渡しました。新チャンピオンはヘスス・ロハス、今敗れた飯田、新チャンピオンのロハスと抱き合います。飯田聡、しかし笑顔が見られました。判定で敗れました。そうですね、まあ、はい、笑顔というよりもやっぱり本人は相当悔しいと思いますよ。残念だなと、まあ、右さえもっと使えていればというふうに思っているかもしれないですね。そうですね、ベネズエラ人の2階級制覇ヘススロハス選手はベルナルド・ピニャンゴ、レオ・ガメス、アントニオ・セルメーニョに次ぐベネズエラ人4人目の快挙。今静かに飯田が赤コーナーサイドからリングを去るところであります。愛知県体育館のお客さんから大きな拍手が飛んでいます。91年3月プロデビュー以来、一戦一戦実力をつけ、ついに世界のチャンピオンになった飯田。しかし浜田さん、はい、3度目の防衛はなりませんでした。本当に世界戦でこういったアクシデントもあったわけですね、はい。本当に、残念ではありましたけど、12回まで私は本当はもっと思わなかったです、はい、よく頑張りました。